ございます。感動を生み出すいちご農家竹下博嗣です。今日はゴールイメージに触れること、この見えないものに向かって努力し続けるってなんか途方もなくてですね、このマラソンもそうなんですけど、自分のなりたい姿のイメージに触れる写真とか絵とか、まあ文字でもいいんですけど、その自分のイメージ頭の中にパッてそのゴールが浮かぶ、そのきっかけとなる絵とか文字とか、そういったものに毎日触れることで、そこに対して瞑想というか、そのイメージをこうぐーっと湧いて、その間に自分がどんな感情になってるかっていうのをこう出すことを味わうというのがすごく大事だなって改めて思います。今日そう実体験したんですけど、偶然ですね、意識してなかったんですけど、このランニングが終わった後に6800キロ走ってるんですよ。もう過去20年ぐらいかけてですね。で、途中サボったりしてる時もあったから、途中サボってるのは、この6800キロってずっと走ってる人にしてみれば大したことない数字かもしれないですよ。でも私のようなこうなかなか続けることができない人間にとっては、うわ6800キロも走ったんだ、え待てよ、あと200キロ切ってるじゃんって思うとモチベーションが上がるんです。あと200キロ、そしたらこのもちろんこの200キロだったら月に50キロずつ走っていけば4ヶ月で達成するんですよね。この200キロを1ヶ月で達成しようなんて思うと、これまたバカなことになっちゃうんで、自分の生活ペース、その仕事のサイクルに合わせてですね、達成可能な目標は月50キロをあと4ヶ月あったかくなる頃には、この4月5月にはですね、私7000キロを突破してるという嬉しい状態って言いながら言えば笑顔になるんですよ。わあ7000キロってすげえな、7777キロとかってすげえなーって思っちゃうんですよ。そうするといいイメージが湧いてくるので、その頃の自分の体型ってどうだろうと思った時に70キロに達しておきたい。今77、8キロあるので、これが70キロ、あと10キロぐらい減量ができて、そしてその7000キロを突破したいと思うととても気持ちがいいんです。そういういいイメージを持ってやり続ければ、英語にしてもクルーズにしても、このイチゴの事業にしても何の事業にしても、自分のゴールイメージから、そのイメージを毎日毎日ワクワクして、よしそうなるぞそうなるぞ、来年の12月はこうするぞ、よしこの設備を増設するぞって思ってやってると、前向きな力と情報が集まってきます。多分そういうふうにこう何か出すんでしょうね。発信してる文章の言葉尻にしても、そういうのが出るんだと思います。今日は自分のゴールイメージを毎日思う、自分に刻み込む、それをして笑顔でワクワクして過ごしていきますという体験談でした。以上です。